皆様こんにちは。ジオラマ制作担当のアトリエモリジです。前回古線橋が完成しました。ここまでやり直しの多い工作はあまり経験がないだけにとてもいい経験を積むことができました。次回からホームの工作を開始します。ホームの制作を始めるにあたり、駅舎と古線橋の位置の確定が必要なので、それぞれの配置の検討をします。駅舎の位置が決まると周囲の道路や建物の配置も決まってきますので、今回は現地調査を交えて再現したい情景を再確認し、駅舎から配置を決めていきます。ジオラマで再現するのは八丁畷駅の東口を中心にしたエリアです。駅前の踏切は正直なところできれば再現したくなくて、踏切は駅舎のすぐ京急川崎側にあるのですが、歩行者用の踏切の脇に自動車用の踏切があり、それなりに広い道幅が必要になります。ジオラマの京急川崎側をご覧ください。仮にこの位置に駅舎を配置すると、踏切はこのようになります。灰色が車道、両脇の緑が歩道です。ジオラマの端の赤で囲った場所は踏み板の途中で線路の接続部分になります。今回のモジュールはある程度外部と接続して走行させることを考えていますので、ここに繊細な部材を設置するのを見送りたいと考えています。このように駅舎をジオラマの端に設置すれば歩道はご覧のようになりますが、歩道をこのようにアレンジすれば踏切を省略することができます。またこの位置ならばホームには上下線ともに3両停車できそうです。非常に魅力的なのでこの案で進めたいと考えていました。ただやはり物事は何事もプラスとマイナスの両面を持ち合わせるもので、電車を撮影する際に線路の接合部が入ってしまいアングルが限られたり、線路が露出した接合部が画像に映り込む可能性もあります。私が川崎に住んでいた時に画像にマーキングした駅の東側にある道をかなりの頻度で歩いていましたので、この道路と唐揚げを店頭販売していたお肉屋さんはぜひとも再現したいと考えていました。そのためこの案の採用は見送ることにしました。古線橋の位置も重要なのでホーム上の配置位置を検証したところ、なんと上り線と下り線で古線橋の高さが違うことが判明しました。いや、あれだけ何度も確認したのにとか思いながら、あまりの衝撃に動揺してしまいまして、ホームの上に置く謎のパーツを急遽作ってこれでごまかそうとしていました。いやそれはないよなということで、1週間以上放置の後、下り線の階段が低いので赤く塗った不足分を追加で作ることにしました。でもちょっと気力がないので南部支線のホームを作るときにまとめて工作をすることにします。駅舎を少しボード中央寄りに移動しました。下り線に車両を展示すると外部に線路を接続すれば3両展示できます。また道路もこのように設置でき、商店街の建物も赤い部分に設置が可能です。お肉屋さんの場所をこの赤い枠内にアレンジすれば店頭部分だけは再現できそうです。ただちょっとかっこ悪そうなのでもう少し駅舎を移動してみます。少しだけボード中央寄りに駅舎を移動しました。この位置だと下り線には電車を2両、ホームの位置をアレンジすれば上り線には3両が展示できそうです。先ほどよりも建物敷地に使える面積が広がって、場所をアレンジすればお肉屋さんの店舗部分もわずかながら広く再現できそうです。現地では駅舎のすぐ隣にビルがあり、その脇の道路にお肉屋さんがあります。このビルをアレンジするのも手かもしれません。ビルを細くして合わせて道路も狭くしてみました。お肉屋さんの場所はアレンジしてこの位置に配置すればそれなりに店頭が再現できそうです。現地の踏切は歩行者用の通路部分がとても広く独立した踏切のようになっています。そこで踏切に関しては思いっきり道路の配置をアレンジし、緑の位置に歩道を配置して画像のように歩道をより広く再現し、踏切形状をアレンジすれば懸案だった踏み板が中途半端に途切れることもなさそうです。電車を撮影する際も画面右側の配置を工夫すればいい感じに撮影できそうですので、このプランで進めていきます。今回もここまでご覧くださいまして誠にありがとうございました。よろしければ次回からのホームの工作にもお付き合いください。ありがとうございました。